그럼 먼저 팀 재팬 오사카 오조갱의 파이트 저지 점수부터 공개하겠습니다. うちらが最初ってこと？どうでしょうか。 일단 일본 팀이 둘이다 보니까 국가 아이덴티티 그 항목에서는 조금 걱정이 되네. 이게 겹치는 거 은근히 되게 신경 쓰이거든요. 아마 완전히 다르게 만들기 위해서 진짜 고민을 많이 해야 됐을 거예요. 와, 어떻게 다르게 보여줬을지 궁금하다. 근데 なんかマジで覚えててほしいのが、クラックは後から何ぼでもできるらしいね。それが結構大事かも。メリハリをすごくつけたかったんですよ。おはようございます。今日はなんと100人のダンサーと初めてのリハをやります。もうすぐ。おはようございます。私はリラナリです。お願いします。はい、今回のメガクルーのディレクトのクルーです。よろしくお願いします。メガクルーミッション。これもうルーちゃん優勝やん。この番組が始まる前にメガクルーに関して担当すると私が最初から決めていたのはルーちゃんです。大人数をコントロールする才能が日本で一番だと思いますね。ファビュラスシスターズは私が2016年の時に作ったチームなんですけど、たくさん仲間たちとこう花火のように時間をかけて作った作品をこう世界とかに届けるっていうのがすごく好きで、やっと自分の出番が来るっていう思ってたミッションであります。その今回のメカクルーで一番なんかいぶきが頼りたい、なんかルーちゃんやと思うから、今回は仕切ってやってほしい。悩んでめちゃくちゃ考えました。日本を象徴するもの、新しく見える見せ方っていうのをすごく研究して、新しい日本プラスオジョギャングのカラーミックスしたイメージして作りました。新しい攻め方で日本の良さを出せるようなコンセプトで攻めたいなと思ってるので、小道具とかもなんか今まで使ってないような感じ、新しいライト使ったりとか。スティックライト？スティックライト、日本の文化であるオタク文化、こうアイドルを応援したりとかする文化、これをオージョギャングの部分にマッチするなってまず思って、やっぱりこうラストにかけてライトスティックのカラーが緑になっていくんですけど、全員がオージョギャングのファンになってもらうっていう、応援してもらうって気持ちで作りました。今回私たちがもう一つ意識しないといけないということは、日本からレプゼンするチームがもう一つあるということ、 RH 東京ですよね。だから新しい路線から日本をレプゼンしたかったです。オジョギャングとしてのカラーを見せる必要がありました。オジョとギャングというのが全然違う意味ですよね。オジョギャングのイメージがきっといつも余裕、いつもクール、いつも本当にかっこいい、実際に満ち溢れてる感じですけど、お嬢様というのが本当に全然違うイメージですよね。きらびやかな、もっとゴージャスな、もっとウォーマンパワーの感じです。そのようなパワーを私オジョギャングでもやってみたいと思いました。オーケストラがベースに入っていて、テンポは速くて強い、ちょっとかっこいい感じにはしたいなって思ってます。すごくいいプレッシャーでした。このプレッシャーがやっぱりいいものを作らせてくれるっていうのを、みんなで100人分の衣装の布をゴージャス、ここちょっとキラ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 晴れ系。4月の頭から5月までやったので、約1ヶ月ぐらいは制作期間に使いました。すごく空気もよく、進むのも早く、何の問題もなかったと思います。やってやるぞっていう。おはようございます。タッタカタマスタタボンカッカワン。どうも。おはようございます。どうも。おはようございます。お願いします。おはようございます。お願いします。特別ゲスト呼びたいなと思って、私の妹のトワイスのモモに一緒に踊ってもらえへんか
かなって聞いたところ、もちろん出ますと。トワイスのモモの姉でよかったなと思った瞬間です。力になれるかどうかはわからないんですけど頑張ります。とんでもないです。お願いします。楽しみ。やっぱりそのトワイスさんが出てくれることによって、この前のミッションではできなかった、視聴率手助けになってくださるって思ってすごく助かってます。 언니랑 한 10년 만에 같이 추는 것 같아요. 어릴 때는 이제 같이 댄스팀 같이 하고 그랬었는데 뭔가 이렇게 눈 마주칠 때마다 되게 옛날 생각도 나기도 하고 10년이 지났는데 합이 그냥 괜찮은 것 같아요. ももちゃんとすごくオジュギャングと近い大阪魂を感じましたよね。やるんやったら勝ちたい。本当にそこのマインドがすごく合うんですよ。撮影の場所が水で濡れたりとかしてすごいコンディションは良くなかったんですけど、一緒にメガクルーミッションを乗り越えるという感じで一緒に勝つという気持ちでたくさん協力してくれました。すごい奇跡だなって思ってます。今日はいよいよオジギャングのメガクルー撮影日。ハイアングルのパートもですしっていうところはすごい重要なポイントだったなって思ってすごくこだわって作りました。ハイアングルの撮影の時はルーさんと歯ブラシシスターズ。ここ審査の基準だからみんなしっかり本当にめちゃくちゃ練習して自信がありました。いける？いきます。5、6、せーの。いろんなパターンを多分作ってくださってて、で最終的になんかその桜っぽい感じ、なんかその日本の美しさを表すためにコンセプトにすごく空気もよく進むのも早く。ベストを尽くせたと思います。ルーちゃん一回見よっか。100人パート。 100人オタ芸、ハイスキル100人オタ芸。なんかこうライトスティックの残像がすごい入る振り付けを作ったので、明るいところと暗いところのメリハリをすごくつけたかったんですよ。見たいかちょっと。どういう撮り方なのか。こんな暗くない？これね。ちょっと怪しいかなっていう。ライトの残像全然見えなくない。どっちも中途半端な光量になってしまうとなんかどっちも映えなくなっちゃうので、あとちょっと明るすぎるやっぱり。もうちょっと暗くていいね。本当は2時間ぐらいで撮影する予定だったんですけど、1日の半分ぐらい実はそのパートで苦戦しました。毎日本当に朝から晩までこの作品に向き合ってきたので、いいものを作るために必死にやったって感じですね。今日は参加してくれて本当にありがとうございました。ありがとうございました。見ては楽しみにしてってね。はい、メガミッション終わって韓国来たぜ。見るの？リハの映像でしょ？うんうん。ありがとうございます。本物ヘビ？ヘビがスペシャルゲストなんじゃない？でもつくと思います。トワイスさん出てるんですよ。どう見ても勝ってる。もちろん1位だと思いました。나 여기 좋아. I'm sweating. See 100 people. 楽しみ。あ、オタ芸文化か。They're still wacky though. They always wear. 그죠? 와, 정말 루다 이거. 와, 이거 진짜 일본 스타일이다. 근데 오조는 좀 되게 너무 갑자기 콜라보로 맥락이 없는 나는 느낌이 좀 근데 들었어. 오조갱이 가장 일본스러웠어. 내가 동경해왔던 일본의 어떤 그런 느낌들이 우리가 그 막 예전 페블러스 시스터즈부터 봤던 그거. 最後のこれ完全にオタ芸だよね。最後の終わり方は。全チームのカラーが入ってんのが良かったよ。 Like for me, the glow stick thing is a turn off for me. I get you. Just feels like vibe 2012.
N2ICE いるのすごい話題になりそうだね。なりそう。再生回数それ狙ってるんじゃないですか。 Using a very famous group to get you votes. Which is smart. It's smart, but it's not you dancing. It's someone else. Yeah. I feel like it was like they did do the high angle really well, but I feel like the other sections kind of were. Oh, this is a high angle? Oh! I mean, oh wow. Woo! It looks like that other crew from last season. 나 원민인 줄 알았어. 나 원민인 줄 알았어. 나도 원미란 문제 그건 줄 알았어요. 그러니까 너무 비슷하긴 했어. 근데 그 비슷하다 안 비슷하다의 감각을 갖고 있는 것도 디렉터의 역량이니까 이건 결과가 봐야 될 것 같아요. 맞아요. Did the visuals reflect each nation's identity? I thought the high angle did. Yeah. I don't know about the rest of it though. I put Ojo 4. Like, it's cool, and they executed it very well. A lack of Originality? yeah. And then fifth, we've done Oja Yang because it wasn't incredible. チームうちら5位。なんで？かっこいいです。ハイアングルはよく撮ったけど、それ以外はよくわからない。これ私の脳内に焼き付けましたこの結果。見とけよ。絶対勝ったるからな。5位だから最下位だよここ。いやマジやばい。だからそれが前回の K-POP とは違うくあってほしいよな。お願い。一番最下位やってんで7チームの中の。正直に言うと不安な気持ちはあります。なんか緊張してる。 그럼 하이앵글, 국가 아이덴티티, 디렉팅, 안무 4개의 심사 항목 중 하이앵글 챌린지 항목의 점수 먼저 공개하겠습니다. 私たちはこのチャレンジで勝ちたい。それがどこのビデオの1秒1秒を切り取っても感じられると思います。それがジャッジが評価した時にすごく評価されるんじゃないかなと思います。 Choreography wasn't complex. It was very meh. 과연 하이앵글 챌린지 항목의 점수는 어떨지. 높은 점수야. 대박. Nice one. みんな同じなんだね。確かに。ちゃんと私たちのこと見てくれてるなって。4位じゃなくて1位になると思います。 그럼 지금부터 오사카 오조갱 크루의 메가 크루 퍼포먼스 비디오를 확인하겠습니다. 너무 기대가 되네요. 다음은 일본. Let's go! 아니 뮤비 아니냐고. 진짜 뮤비질감이야. 와 진짜 깔끔해. 이거 미쳤는데? That was crazy. Wow, wow. Come on. Let's go! 와 퀄리티 뭐야? She is so powerful, bro. 잘한다. 50人とオージョギャングのパワー。 진짜 잘 맞아. 와 미쳤다 미쳤다 미쳤다. 깨끗해, 깨끗해. 오케이. 모모 같은데 턱이? 에이. 어머, 어머. 트와이스 다네. 어머. 오케이 시스터. 시스터. 나 같으면 저때 눈물 날 것 같아. Oh, I love that. 시스터훈. 하나마마. 든든해라. 진짜 family support. That's beautiful. 잘 춘다. 에이.
if you don't like them, it's all, or like know them, it's like it doesn't give anything. They look like backup dancers. 멋있어. 와, 큰 역할 했네. 큰 역할 했어. 하이 앵글. Alright, let's go high angle. 여기 음악 갑자기 바뀌는 거 좋아. Wow, so pretty. 와, 저 아이디어. 누가 진짜 똑똑해. 정말 잘 썼다. Nice. Oh my gosh. 100점. That's really good. This is a cherry blossom. 개성이 다르다 보니까 이걸 다 옴니버스 식으로. Are you kidding me? This is crazy. 100人。와 미쳤다. 와 미쳤다 진짜. 아 너무 좋아 진짜. 야. Oh my gosh. 또 어렵다. 와, 1000명 있는 것처럼 보여, 저거 하니까. I love it. 緑に変わっていくよ。다음 is 니폰. 아, 진짜 대단하다, 진짜. 最後すごいわ。 나이스. 와. Respect. 와. 지금 할 말이 없어요. 마지막에 우리 다 먹혔어, 지금. 우리 색 하나도 없는 거 맞지? 우리 색 하나도 없었어, 마지막에는. 다 먹혔어. 완전히 초록색이야 지금. 그럼 이제 메가 크루 미션 오사카 오조겐 크루의 최종 파이트 저지 점수를 공개하겠습니다. 앞서 공개된 하이앵글 챌린지 항목의 점수는 285점이었습니다. Yeah, their high angle was crazy. It was good. It was good. 이거 벚꽃 부분이 진짜 스고이다. 아, 이 하이앵글 안무 이거보다 잘 짤 수는 없을 것 같아요. Yeah. 특히 부채 이 색감이 있는 것들이 어떻게 배열돼야 하는지 너무 잘 알았고 아이디어가 거의 만점 주고 싶어. 와. 그다음에 안무는 메가 크루 안무라는 생각을 정확하게 했고 깨끗하고 복잡하지가 않아. 정확하게 전달하고 싶은 것만 딱 전달하고 끝났어. 네. 사실 저는 의견이 조금 다른 거는 안무가 너무 심플하지 않았나라는 생각이 좀 했어요. 그냥 너무 당연하게 떠올릴 수 있는 대형과 동작과 앵글들이었다고 저는 보거든요. 너무 클리셰예요. 그리고 전체적으로는 되게 이 일본적인 그 컨셉을 뭔가 확 살렸나? 확 안 왔던 것 같아요, 저는 개인적으로는. I think 나라의 identity 그 오타게 그 끝나는 장면에 I think it's just very creative use because 원래 이부키 이런 like whacking arm styles가 잘하지만 Japanese culture 오타게하고 합치면 very smart strategy. 맞아. 너무 잘했어요. Great point. Brilliant. 그렇다면 국가 아이덴티티, 디렉팅, 안무 항목의 파이트 저지 점수는 어떨지 궁금하다. 궁금해. どうなんだろう。ポイントに置いたのはやっぱ目が来るっていうそこなのでやっぱその面で見た時に1位です